ちょっと久米さんの LLM の話じゃないですけど、まあ、GitHub 関連のトピックをたまに紹介しようかなと思ってまして、まあ、なんかこのコミュニティはオープンソースでツールを開発して、まあ、データ解析の再現性を向上させるというのを目的としているわけなので、まあ、GitHub はまあ誰でも使うツールっていう、位置づけだと思うんですけど、まあ、たまにあの、新しい話題が出てくるので、まあ、ちょっと追っかけていかないといけない、いけないかなということで、一つ目としては、まあ、2FA の義務化っていう話ですね。まあ、なんかこの話の経緯としては、まあ、GitHub が過去にアカウントが乗っ取られるという事例が、まあ、いくつもあって、で、まあ、こういう話は、まあ、GitHub に限らず、あらゆる、Web 上のサービスで起きている話ではあるんですけども、まあ、で、パスワード認証っていうのが、まあ、脆弱であるということで、まあ、そのデータベースになんか、ハッキングがされて、ID とパスワードが盗まれたら、まあ、人によっては使い回ししてたりとかもあると思いますし、まあ、それでこう、不正に侵入して、アカウントが乗っ取られて、なんか悪用されるみたいな、話が、まあ、いくつもあって、より安全なやり方でユーザー認証をしたいという、ことで、こういう話が出てきました。で、パーソナルアクセストークン、PAT っていうのが、最初に導入されたもので、これはバイオシアジア2021で、まあ、このコミュニティ主催というか、まあなんか、オーガナイズした、国際学会で、そこでワークフローパッケージを、作るっていうことで、なんか PAT 認証っていうのが必要という話で、なんか、こういうスライドで紹介したことがあるんですけど、まあ要は、まあ、GitHub のレポジトリに対して、まあ、Git コマンドで何かしら操作をするときに、これまではパスワード認証でよかったんですけど、パーソナルアクセストークンというのは別の、まあ、パスワードみたいなものを、まあ、もう少しなんていうんですかね、使い捨てできる期限が設定できるパスワードみたいな。ので、ユーザー認証をするというふうに、まあ、切り替わりました。これは2021、8月13以降ですね。で、この 2FA っていう話も、まあ、同じ方向性の話で、まあ、2要素認証、2ファクターオーセンティフィケーションで 2FA なんですけど、まあ、そういうもので、まあ、要は、通常のパスワード認証だけじゃなくて、もう一つ何か手を加えて、まあ、二つの要素を用いてユーザーを確実に認証させようという、取り組みになります。で、2023年の、うちに全てのユーザーがこの 2FA でユーザー認証するようにっていうことを目標に掲げていて、で、まあ、もう、義務化されてると思うんですけど、まあ、2FA やらないとログインできない状態に今なっていて、で、まあ、ちょっと前から、GitHub のユーザーに向けて一斉送信で、なんかすごい長文の英語の文章で、なんか 2FA やってくださいっていう、メールが来てたと思うんですけど、まあ、ちょっと猶予期間があったんですけど、まあ、現在はもう、あらゆるユーザーがもうこれをやらないとログインできないという状況になっています。で、まあ、その猶予期間のうちに、やらないで、まあ、なんていうんですかね。ちょっと後回しに、僕はしていって、急にログインできなくて、ようやく、こういう、方向性の話をちょっと勉強したので、今日はそれを、共有しようと思います。はい。これがまあ 2FA って、二要素認証ってやつで、まあこれは僕はもうすでに GitHub で、2FA の設定をした後の画面なんですけど、まあ、ユーザーの、セッティングのところで、2ファクターオーセンティフィケーションっていう、まあ、こういう項目が、出て
きます。で、リファード to FA メソッドって、まあ、現在の、to FA をどういうふうに実現させているかっていうのはここで書かれていて、オプションとしてこう、いろいろその to FA をするための方法がいくつも書かれています。一つ目がオーセンティフィケイターアップっていうもので、認証アプリっていうものです。時間ベースワンタイムコード方式っていうので、まあ、後で説明します。二つ目が SMS っていうので、これは、まあ、ショートメールですね。ワンタイムコード方式。まあ、メールが送られてきて、その文章を、その認証画面に入力するっていうタイプのものですね。まあ、ちょっと、この時間ベースと比べて脆弱性があるっていうふうに言われています。一番、ロバストな、安全だというふうに言われているのがセキュリティキーというもので、これも後で紹介します。あとなんか4つ目に、GitHub の公式モバイルアプリで認証するみたいな、ものもあるみたいです。まあ、多分この認証アプリと同じ話かなと思います。で、リカバリーコードっていう、まあ、ドラクエでいう復活の呪文みたいな、他のやり方で認証できなくなっても、これさえあればなんとかなるっていう、ものも用意されています。まあ、ちょっとここら辺の話を紹介します。まず、じゃあ、セキュリティキーの話ですね。ま、そもそも WebOSN っていうなんか枠組みがあって、パスワードをなくして生体認証、まあ、指紋とか顔とか、まあ、そういうなんか物理的なものでユーザー認証をさせる、枠組みっていうので、まあ、こういうのが提唱されています。で、こういったものが、WebOSN に準拠した方式っていうので、一つ目が物理キー、ハッシュベースド OTP っていうものなんですけど、まあ、これは車の鍵をイメージしていただけるといいと思うんですけど、まあ、車はこう、鍵さして回してエンジンかけて動くし、その鍵がなければ動かないと思うんですけど、まあ、それと同じ状況を作るっていうことで、まあ、こういう、まあ、鍵を、ラップトップにこう挿すわけですね。で、そうすると、その GitHub の、レポジトリにアクセスできる状態にするっていう。だからこう、朝職場に着いたら、鍵を挿して、で、GitHub にアクセスして、終わったら、抜くみたいな。そういう感じの、ことをして、本当にその人しか、この GitHub のレポジトリに入れない、ユーザー認証できないっていう状況を作り出すためのものになります。で、あとは、生体認証として、まあ、パソコンの備え付きの、指紋をこう読み取るリーダーとかもあるわけなので、Windows Hello とか、Face ID、Touch ID みたいなのが Windows、Mac で用意されているので、まあ、こういうもので、こういうものをまあ物理機の代用として使うっていう話もあります。で、多分、一番使われている、ケースが多いんじゃないかなと思っている 2FA のやり方はこの認証アプリですね。タイムベースト OTP っていうので、まあ、まず、GitHub のページにアクセスして、そうすると、こういうふうに、こう、トークンを入力してくださいっていうふうに言われます。で、自分が今持ってるスマホの、こういう認証アプリ、まあ、事前に GitHub との連携をさせるための設定が必要なんですけど、まあ、こういった認証アプリを開いて、その、アプリに書かれているこの数字を、ここに入力する。しかもその制限時間があって30秒以内にこの数字をここに入れるっていうふうにします。で、30秒したらこの数字が入れ替わるようになっていて、これによって、ユーザー ID パスワードだけじゃなくて、このスマホを持っている人がこの GitHub にアクセスするっていう状況も、想定されるわけなので、より確実にそのユーザー本人が、そこの GitHub のレポジトリに、ログインしようとしているという
状況を作り出すことができます。でこの、認証アプリとして、よく使われているらしいものが、まあ、Google Authenticator っていうものと、Microsoft の Authenticator と、OSI っていう、まあ、こういうツールが、あるみたいです。で、あと、本当にどうしようもなくなってしまった状況でも、これさえあればなんとかログインできるっていうものがリカバリーコードっていうもので、まあ、あの、2FA の設定とかをすると、こういう、リカバリーコードっていうものが、向こうから渡されます。でこういう、テキストファイルで、GitHub Recovery Codes.txt っていうファイルなんですけど、まあ、この中を開くと、こういう、16行の、こういう文字列が記入されています。これがあの僕の実際のリカバリー構造じゃなくて適当に書いたものなんですけど、まあ、なんか文字列、ハイフン、文字列みたいな感じの、ものがあって、これがリカバリーコードです。で、これは本当に不測のトラブル。まあ、なんかセキュリティキーで認証しようとしても、その鍵を忘れるということはあるじゃないですか。あの鍵を忘れて車に乗れないとかあると思いますし、認証アプリもスマホがなければ認証できないので、なんかそういうのがあるともうどうしようもなくなっちゃうんですけど、そういう状況でも早くログインしないといけないっていう、時もあると思うんですが、まあそういう時の、まあ、最終手段みたいなものですね。で、16個だけ用意されていて、これ使い捨てなんですね、毎回。で1回使うともうそのキーは使えなくなってしまう、使い捨ての、コードになります。で、これをなくしたらもう本当に、GitHub は何も対応してくれないらしいです。だから、自分が今まで作ってきた、レポジトリとかも、もうなんか他人のレポジトリとして眺めることしかできなくなって、それ以上、なんだ、バージョン管理できなくなってしまうみたいなことになってしまうので、これは絶対になくさないように、まあ、バックアップ取るなりなんかした方がいいと思います。はい。っていうのが 2FA で、あと、最近自分の興味として、オーバーリーフとの連携で GitHub が関係することを知ったので、まあ、それも紹介しておきます。まあ、オーバーリーフっていうのは、まあ、こういう、クラウドの、マシン上で、これ TEF のデフで書かれた、論文をこう執筆するための、まあ、プラットフォームですね。で、このクラウド上でそのテフをコンパイルして、こういうの PDF にすることができて、でしかも様々な、雑誌のテンプレートを事前に用意しているので、BMC とかオックスフォードなんとかとか、セルとかマネージャーとかそういう特定の、テンプレートを使うだけで、直ちにその雑誌向けに、論文を作ることができるっていう、まあサービスになります。で、まあ無料でも使えるんですけど、無料だと、まあ、履歴がどっかからか削除されてしまったりとか、いろいろ不自由な設定を、後から、し始めたので、まあ、僕も最近は有料版を使うようになってしまったんですけど、GitHub 連携というのがこれできるみたいで、で、それは有料版の機能ですね。で、ただ、まあ、Git 自体は無料版でも使えるらしいっていう噂は聞いていて、ちょっと今日試すまでには至らなかったんですけど、まあ、そこら辺を紹介したいと思います。あと、まあ、有料版の機能としては、ドロップボックス連携っていうのもあって、まあ、なんか、オーバーリーフ開いて、ユーザーのアカウントセッティング画面を見ると、こういうプロジェクトシンクロナイゼーションっていう項目があります。で、今日話すドロップボックス、GitHub、Git みたいなものは全部ここに書かれていて、で、ここのリンクっていうのをクリックして、いくつか設定をするだけで、
リモート側ではこういうふうに、TIFF の編集画面を開いて、まあ、ファイルがこう生成されてっていう作業をして、で、ローカル側では、バックアップを自動的に取ってくれるみたいな、まあ、こういう状況を作り出すことが、まあ、できます。で、まあ、多分、このローカルでファイルいじるとこっちに、転送されるってことも、起きると思います。で、これによって、まあ、オフライン環境でも作業できたりとか、あと、オーバーリーフがたまにサーバーが落ちたりとか、あと、さっきまでコンパイルできてた TIFF が急にできなくなるみたいな感じがあって、たまに動作が不安定な時があるので、まあ、そういう時も、まあ、ローカルで作業したいっていうことで、ローカルにファイルが置かれていると何かと便利ですし、あとまあ、オーバーリーフだとこの画面で編集するしかないんですけど、なかなか、なんていうんですかね。僕はあまりはかどらないんですよね。文章はこう、刻んで、ちょっとずつ書いて最後にマージしたいので、あんまり大画面で文章を読みたくなかったりとかするので、まあそういうのもなんかお気に入りのエディターとかでなんかそういう自分独自の執筆の仕方みたいなのがある人はそういうのやりたいと思いますし、まあ、バックアップという意味でも、こういうドロップボックスと、自動的にこう同期するっていうのは、まあ、重要かなと思います。ですごく、設定が簡単で、まあ、一回設定しておけば、もうずっと、ファイルが同期されるっていう状況にすることができるんですけど、まあ、ただ、共著者と共同執筆するみたいな状況を考えると、GitHub の方が便利かなとも、まあ思います。で、GitHub も、まあ有料版の機能ではあるんですけど、まあアカウントセッティングの画面のここのやつですね。で、まあここか、あと各プロジェクトごとにメニューを開くと、まあこういう同期っていう項目があって、GitHub っていうのをクリックすると、設定ができるんですけど、まあ自分の GitHub のアカウントの下に、リポジトリ名でこういうものを作って、そのオーバーリーフのプロジェクトをここに、まあ、プッシュするっていう、動作をしてくれます。で、まあ、論文なので、まあ、その内容を世界中の人に見られてしまう、それによってアイデアが盗まれてしまうみたいな、危険性もまああるんですけど、まあプライベート設定もここでできるので、まあそれで、まあ GitHub に、そのオーバーリーフのプロジェクトをこういうふうに、プッシュすることができます。で、まあなんか、プロジェクトである程度書いたら適宜プッシュみたいなボタンがあったと思うので、まあそれで、こう GitHub に自動的に、自動というか、手作業で、まあプッシュするってことは何回もできると思います。GitHub と連携するといいのは、まあ、本当に論文をプログラム、あ、ソフトウェアの開発のようにみんなで、作り上げることができるので、例えば GitHub にはイシューがありますよね。で、イシューでここの文章はちょっと言い過ぎなんじゃないかとか、もうちょっと具体的に言った方がいいんじゃないかみたいなのを、まあ、イシュー立てて、直したらもうそのイシューを消すみたいなふうに、まあ、淡々と作業できますし、まあ、なんか、プルリクみたいな、こういうふうに直しましたってので、書いてもらって、良さそうだったら、じゃあ、マージしますみたいなこともできますし、またなんか、チーム開発みたいに、ちょっと何々さんは背景だけ書いてくださいみたいな。で、自分はマテメスをまず書きますみたいにやって、後でそのブランチを統合するみたいなこともできますし、あと最終的にその TIFF は PDF に変換、することを想定していると思うんですけど、そこの PDF の変換も、まあ、GitHub Actions とかを使うと自動でコンパイルすることもまあできるので、まあ、そういった機能を駆使して、論文執筆という作業をソフトウェア開発のように書くことができるかなと思います。で、これはなんか噂で聞いただけの話なので、本当にできるかちょっと試していただきたいんですけど、無料版でも、
オーバーリーフと Git の連携ができるみたいで、まあ、GitHub は多分できないんですけど、Git は無料でもできるっぽくて、アカウントセッティングの画面で言うと、ここの Git インテグレーション、またはプロジェクト画面、各プロジェクトの画面のメニューでは、ここの Git みたいな項目なんですけど、まあ、こういう、なんか、トークンっていうのをまあ渡されるわけですね。これ多分 PAT なみたいなもんじゃないかなと思うんですけど、こういう、トークンを渡されて、このトークンを使って、特定の、あ、じゃないや、なんていうんですかね、GitHub を経由しないで、このオーバーリーフが、そのサーバーとして、バージョンを管理してくれるっていう状態で、手元に Git クローンで落としてきて、執筆したら Git プッシュして、で、そのプッシュ先がこのオーバーリーフのサーバーっていう状況にすることができます。で、その時の認証としてこのトークンっていうのが使われます。で、まあ、さっきみたいにその GitHub のようにこうみんながアクセスできるページみたいなのが用意されるわけではないので、あんまり共同執筆向きな、機能ではないと思うんですけど、まあ、本当に個人で利用するための、だけであれば、まあ、Git を使うっていうのも、まあ、手なのかなと思います。まあ、手元でバージョン管理をするだけでもかなり、はかどるんじゃないかなと思います。はい、まとめますと、2FA の話だと、まずパスワード認証だけではアカウント乗っ取りの危険性があるということで、GitHub では PAT とか 2FA とか、そういった方策が最近取られているので、僕は割とこう頻繁に GitHub アクセスしているので、なんか急に使えなくなって気づいたりしたんですけど、まあ何ヶ月も GitHub をなんか触ってない人とかももしかしたらいると思うので、まあそういった方は急にログインができなくてびっくりすると思うんですが、まあ、こういう理由なので、ぜひ皆さん各自で設定をしてみてください。あと、オーバーリーフに関しては、まあ、Git、GitHub と連携させるっていう話があるので、まあ、これを使うと何かと論文執筆がはかどるんじゃないかなと思って今日は紹介してみました。はい、以上になります。あ、ありがとうございました。では、今の、露崎さんの発表に、ご質問等ございますでしょうか。もしご質問等ありましたら、マイクを、のミュートを解除して、何か、ご質問いただけたらと思います。いないようです。私からちょっと一点よろしいですかね。はい。なんかオープンリーフのところで、なんかオープンリーフで、まあ、論文とかそういうテキストを書いてると、まあ、なんていうんですかね、オートセーブだと思うんですけども、はい。なんか GitHub に行くと、多分 GitHub だとそのブランチで分かれるみたいな感じですよね。で、多分1このファイルをなんか編集するような形になると思うんですけども、そはこのマージっていうのはなんか、通常のなんていうんですかね、結構どうなんかなと思ったんですけど、なんかコード書いててファイルが分かれてたら結構マージとか、やりやすいのかなと思うんですけど、い。ああ、ファイルが1個だから、はいそこではいはい。もあんまりマージは気にしなくていいんですかね。ブランチをマージするっていう使い方をする場合、文章がファイルとして分かれていた方がやりやすいんじゃないかみたいな。そうそうですね。なんか、マテメソはマテメソで分かれてたりとか、イントがイントロで分かれた方が、なんかマージしやすいなと、なんか、ただ通常1個じゃないですか。ああ、そうですね。そういう、確かにそうですね。なんかそういうの気をつけた方が、気をつけないとうまくいかないかもしれないですね。まあ、事前に取り決めをして、
何々さんはこのファイルしか触らないでくださいみたいな感じでやらないと、文章はどっかに挿入が入るとその下も全部ずれるので、全部の項目に影響するみたいなのがまあ起きかねないかもしれないですね。そうですよね。なんか部分的にアップデートというっていうのはできないですよね。ファイルごと GitHub の場合だと、ファイルごと入れ替えみたいな感じですもんね。そうですね。わかりました。ありがとうございます。